くしゃみを出せるまで今日は解散できない。どんな確率？それすごくない？しんどいよ。じゃあまゆ先に小より作ってよ。分かった分かった。いいよいいよいいよ。まゆは小よりを作るプロなんですよ。小よりプロ。小よりはね、2つに裂いた方がいいんですよ。そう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 。そんな感じで作っていきますか。これ作っていく企画じゃないから5人同時でね、くしゃみを出しましょう。せーの、バーン。マジで針みたいにここがピンってなってると、見せてきて。ここが針みたいにピンってなってると出るの。今日どっちの鼻がいいかな。鼻がゆくなってきた。小よりのことを思い出す。わかる。いくよ、せーの。あ、ちょっと待って、くすぐったい。あれさ、すごいなくしゃみ。出そうと思えば出せるわ。すぐ出せる組がじゃあ遅い組をこう調節する。やめて、そういうの。もう映りてるね。くるくる早くみんな早く待って私待って。出ないかい。思ってるより多く。ここらへん。そう、ここらへん。冷たいところを通り抜けて、その新境地に行ったところの内側らへんをチュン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 ってするとマジでくしゃみ出るから。ご飯粒が入るところ。そうそう。ご飯粒が入ったところ。嘘つけよ。ご飯粒ぐらいいくらでも入る。嘘つけよ。くすぐったいとこ見つけた？見つけた。本当にね、そう、マジで粘膜。大冒険まで行くよ、大冒険まで。大冒険して。ポンって言って大冒険して早く。そこになんか行き止まりみたいなのがある。それでむっちゃ早くつつく。ピータの大冒険。ちょっと痛いんだけど我慢するの。水出てきちゃう。痛い出ないな。それは出ない。涙なんだな。涙の数だけ強くなれるんだから。そそれじゃ元気だね。分かった。なんとなく。あとはマキだ。マキは多分ね、私の予想無理。わかんない。分かってくれない。なんでそんなうつむくの？今4人ぐらい同時だったよね。すっげえもう。強い光見るとね、くしゃみ出るらしいから。強い光の中。今日何？なんか歌詞乗っ取りゲームみたいになってる。私7秒で出ることに判明した。あ、マジ？それはありがたい統計だ。7秒ね。7秒。出なくなったでしょ。のこのこの。あれ？じゃあ出し続けましょうか。出し続ける作戦でいきましょうか。入ります。はい。よーい、スタート。なんでそんな出るの？羨ましくはないけど。いや、早くして。上向くの？早くして。いいのがありました。胡椒。テーブル胡椒。テーブル胡椒を鼻に入れたらむっちゃ痛いやん。だから開けて煽るってこと？刺激される。胡椒だけでいける？あ、これに小よりしたら一瞬で出る。すげえ。小よりしてない。いやマジで合わせられる気がする。でも一発で。そういう時強いじゃん。私たち本番に強いタイプで。そうだよ、うちらならね、Believe myself。オッケー。おい、せーの言ってくれ。精度我慢でできないよこれもう。無理やり感する。こんなに長くなる企画これ。もう何分経過した？もう結構経過しているわ。いや、軽く1時間ぐらい経過してる。